それでは ITI のメンバーの登録、入会ですね、についてお話ししたいと思います。まず検索で ITI メンバーと打っていただきます。そうすると、こういうふうに、ね、出てきます。で、一応の ITI のメンバーシップですね。これを押していただくと。で、こうなるとですね、下の方にですね、まあ、クラシックメンバーとデジタルメンバーってあるんですけども、あるんですが、まあ、クラシックメンバーで、まずは問題ないかなと思います。で、ファックスで送りたい場合は、このファックス入会用紙ダウンロードを押していただくと、ファックス用紙が出てきますので、これに全部手書きでですね、書いていただいて、ITI の、連絡窓口にファックスしていただくと、できると。で、ただ、オンライン入会もできますんで、これもオンライン入会を押すと、こうやってね、メールとアドレスがありますので、例えばですね、多分ローマ字がいいと思うんですよね。まあ、こうメールが来ますんで、これにメールをして、あとパスワードの設定で、情報入力。まあ、基本的にクラシックメンバーでまずはいいと思うんですけど、それで、あと支払いのカード番号とか押すと。これでメンバーになれます。ということで、よろしくお願いいたします。ちょっとこの後もやってみますかね。パスワードね、パスワード。まあ、公式なパスワードね。ね、もう入れる。パスワード入れます。で、この後は全部ですね、こうやっていろんなデータをですね、これローマ字で、入れていただくと、あと、カード番号等を入れていただくとできますので、もしわかんない場合はですね、ここに書いてますね。私のメールまで、メールしていただければ、わからないでお伝えしたいと思います。はい。それでは、よろしくお願いいたします。